スイッチしてここは磯野、フェイントから最後はローソンのダンク。熊本が追いかける展開となっています。まあ、熊本としてはなかなかここのリバウンド、マクリーンが拾っています。マクリーン自ら行きました。ここは迫力のあるマッチアップ制しました。磯野についていくのは木村です。ショットクロック残り10秒、マクリーンが行って、ここはバスケットカウントの2ポイント、まずは決まりました。これが第2クォーター、熊本は最初の得点です。谷口から今度は長島へというボール、長島ここは中に入っていく、そして谷口の3来ました。昨日6本決めた谷口、まずは今日1本目。今のタイムアウト直前のプレー、昨日は6本の3ポイント、先ほど3、ローソンから磯野、磯野中に入っていく、マクリーンが拾った、マクリーンのショット決まりました。熊本ボールが続きます。本村からローソン、さあ残りショットクロックも迫っていく、神里の3来ました。熊本はマクリーン、磯野、谷口、ローソン、神里という5人です。この第3クォーター最初、ここでローソンのダンク、まず決めていきました、話をしていました。そういった中でこの、はい、ここでショットクロック残り5秒、この場面スクリーンスティールしました、神里のイージーバスケット決めていきます。中心に日本人選手も活躍を見せています。こちらは75番の神里、木村、ここは谷口がスティール、熊本速い、そしてローソンのダンク。熊本としては谷口、ここは抑えに行きます。東京 Z、 神里からマクリーン、ここで中に入っていく、フェイクを見せてダンク。セットです。後半はタイムアウト3つ使うことができます。まず最初にタイムアウト取ったのは東京 Z、 この場面1つフェイクを挟んで最後はダンク。ジャメール・マクリーン、ここはレーンが中へ入っていきます。ちょっとボールがこぼれて、ここはマクリーンが拾いました。さあ東京 Z 守りに行きますが、マクリーン、ここは速攻を詰めていきました。最多得点14点を詰めています。さあそしてここで谷口がスティール、味方の上がりを待つか、ローソンから山本翔太、コーナー3は来ました。詰めていきまして、徐々に詰め寄っていきました。ここで山本翔太、逆のコーナーへというところですが、ここはバスケットカウント、ジャメール・マクリーン、大きなシュートになりました。ワンスローを得ました。ここからソーシェリフ、山本翔太外にいる、ここでソーシェリフへ預けてレイアップ決めました。シュートを打とうかというところでしたが、長島に預けて、長島ジャンプショット決めていきました。込みました、目を押さえています。今の場面です。ここでショットを打った後、今レーンの手が目に入り、キャプテンの本村がボールを握ります。山本翔太3狙っていく、決まりました。これで15点差、70点に乗せたのは東京 Z です。ローソンのダンク。